日本で一番安いラーメンが食べれるお店があるってこと。はい、これは100円だったら嬉しいね。ちゃんと、うん、炒めてる。この時間になるともうほとんど、ああ、いつも売り切れの状態なんです。うまいのその先チーズ。辻田の創業者辻田です。バリオカズです。よろしくお願いします。今日は、八王子やってまいりました、はい、ちょっと八王子降りてなんか歩いたのって初めてなんですけど、うん、なんかこういう街なんですね。ここだけなんですかね。この一角だけなんか新しいのかな。新しくできた、そうそうそう、京都みたいな、中野みたいな、なんか。で今日は八王子に来た理由はですね、はい、日本で一番安いラーメンが食べれるお店があるってことで、はい、日本一安いラーメン屋にちょっと行って、はい、なぜそんなに安くできるのかとか、はい、味はどうなのかとか、はい、その辺をちょっとお勉強してみたいと。了解しました。思うということで、はい、八王子まで来ました、はい、ちなみに経営者のお二人からすると、うん、安いラーメンって言ったらどれぐらいの安さが最安ですか。まあ、280円とか。そうですね、300円ぐらいかな、うん、が限界っすよね。限界だね。限界値、うん、なんか今回のラーメンはさ、うん、100円ポッキリなんですよ。100円。名前が100円ラーメンっていうラーメン屋さんで、それはすごいね。原価割れっていうか100円でしょ。ちょっと待って、麺だけで、麺で自家製でやってたとして、ああ難しいね。あの100円ラーメンの撮影させてくれってお願いしたら、うん、あのぜひということで、あ、本当に、あの社長さんがこのチャンネル見てるらしくて、うん、であの先日辻田も食べに行ったので、あ、逆にお話聞きたいっていうことだったので、聞きたい、なんかいろいろとお話聞きたいってことなので、こっちの話を。で100円ラーメン食べたと、なぜこういう経営ができるのかプラス、うんうん、あのお相手のお話も少し聞いてっていう感じに。逆に向こうの方もご質問もお答えしながら、はい、こちらもお伺いすると。なるほど、ね、すぐそこなので歩きましょう。 OKOK、はい、じゃあ行ってみましょう。お、なんかいい、なんか雰囲気ある施設だね。そうっすね。 あそこみたいじゃん、この前行った、あー、豊洲のほら、豊洲の千客万来みたい、この前行った。そうっすね。ね、素敵だよね、これね。この中にありました。店舗を構えていくっていうよりは、うん、頼んでテラス席で頼む。おお、このコーナーのお店がほとんどが集めて、だから家賃安いんだ、おそらく。あー、なるほどね。もうのれんに100円ラーメンって書いちゃった。ほんとだ、うん、まあ、ありますよね、100円ラーメンって言いながら、いろいろやったら500円とかになるみたいな。そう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 。いや、だって今時で言ったらカップラーメンより安いからね。確かに。例えば、小学生だけ100円とか。ありえる。豚麺ってことですか。とか。ありえる。それはありえる。あの大人の方は600円です。確かに。なるほど。それだったら全然ありえる、ね、うん。ちょっと見てみましょう。ということで、はい、なんと社長さん直々にお越しいただきました。はい、今日はありがとうございます。よろしくお願いいたします。社長さん、ちょっとあの知らない方も、はい。はい、いるかもわからないので、ちょっと自己紹介の方だけ、はい、お願いします。八王子生まれ八王子育ち、まあ、ラーメン好きのラーメン屋ではないんですけれどもね、本業は、青木太郎と申します。青木太郎さん、はい、青木さん、はい、じゃあちょっとそのラーメン屋さんじゃないところも含めて後でいろいろお話は、後でですね、うん、後で食べた後に、まずは、はい、まずはちょっと食べさせていただいて、はい、ぜひともその後にいろいろ味わってみてください、はい、よろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします、はい、ありがとうございます。さあ、これでいくらか楽しい。俺まだ券売機見てないから。そうなんですね、うん、本当に100円だ。基本的にはもうラーメン、はい、麺両方とも100円で。100円で、ちょっとポイントがですね、あの、はい、ご飯が、ライスが150円っていうね。ライスが高い。そこですね。じゃあせっかくだからこっちもいただかないとね、はい、これはね。食べるでしょ、食べます。食べる、坂井もんも。じゃあ、ラーメン4つ。4つでも400円。4つでも400円だね。とんでもないよ。これ小学生だけとかじゃないんだ。本当に100円なんだ。ちょっとその話も後で聞きましょう。いや、聞きたいよ。もしよかったら1個ぐらいちょっとタンメンも、うん、そうっすよね、タンメン、うん、味見だけでも。じゃあ1個タンメンにこれ変えてもらえばいいか、はい、大丈夫です。はい、大丈夫ですか。薬味のせご飯4つ買ってラーメン4つ買って1000円でちょうどぴったり使い切りました。この時代にそんなことありますか。すごいな。よし、じゃあこれをここで出せばよろしい。あ、こちらに出してください、はい、お願いしま す, お願いします。で、ラーメン1個タンメンに、なんか1個だけタンメンに変更でお願いします。よろしくお願いします。番号呼ばれるので、はいはい、平日が、100杯限定で。あ、100杯限定。そうなんですよ。それで週末が土日で200杯ずつ。あ、もう限定でやってらっしゃるんですか。もうこの時間になるともうほとんど、あ、いつも売り切れの状態なんですよ。そうですよね。じゃあもう毎日100杯売り切ってるんですか。毎日です。早い時にはもう1時ちょっと過ぎには危なくなってしまう。すごくないですか。でも社長、カップラーメン買ったって100円以上するからね。そうですよ、まあ、一応ね、あの、まあ、原価はですね、はい、
全部ガス代と賃料とスタッフさんのそうですね、そういろいろ完全にアウト完全にアウトっていうか、もしかしたらすごい富豪の方で、あ、なるほど、別にいいんだと、俺は100円でラーメンを食べてもらえればみたいなこともあるかもわかんないし、8番から82番でお待ちしてます。はい、来ましたよ、来ましたよ、ラーメン4杯と、おー、これが、じゃあいただきます、数2個、はい、2個持ってきます、伸びる前に食べるよ、持ってきます、これこっちこっち、タンメン後で来ます、ごめんなさい、はい、すいません、じゃあ、はい、もう伸びる前にいただきます、あ、へえ、これ100円、いただきます、すごいな、え、これ100円か、うん、海苔がかわいいね、先輩、この外で食べるラーメンのこれうまいこと、うまいこと、チャーシューですか、チャーシュー入ってますよ、でも100円で文句は言えないね、はい、100円で文句は言えない、素晴らしい、え、今お二人のとこにある、うん、ご飯とラーメンで何円でしたっけ、うん、まあ、これで250円、とんでもない、うん、安く、だってナルトは入ってるし、メンマも入ってるし、ネギも入ってるよ、うん、じゃあご飯いただきます、これ何だろう、上に乗ってんの何だろう、あ、ニンニクかな、はい、うん、ニンニク醤油漬け、ニンニクの醤油漬けか、うん、うん、うん、無限ニンニク的な、そうですね、うん、美味しい、これはニンニク好きにはたまんない、あ、そうなんですね、うん、100円で文句の付けどころが何にもございませんですよね、うん、しかもネギもちゃんと切られてて、この政治の丼がまた、え、ああ、いいよ、何、どこのラーメンより早く食べたんじゃないですか、食べたよね、すごい速さで食べましたね、タンメン、これが多分、うわ、ちゃんとしてる、すごいよ、タンメン、先輩知ってます、今人参めちゃくちゃ高いんですよ、あ、そう、1本250円とかするんですから、人参、はい、タンメンは1杯何円ですか、100円です、どうなってるの、こんな野菜入って、うん、これは100円だったら嬉しいね、ちゃんと炒めてる、醤油ではないですね、タンメンは塩ですよ、タンメンは味を分けてるんですね、ちゃんと分かれてますよ、すごいですね、はい、これ100円だったらいいね、うん、これ真面目に子供大喜びですよね、これ、これだってちょっと小腹が空いた時にさ、100円だよ、考えられないよ、俺どうやってやってんだろう、カズ、はい、もう俺のタンメンまで食うなよ、お前、じゃ、人参残っちゃうの、酒じゃねえよ、高いから、はい、高いから冗談じゃねえよ、いや、食べきっちゃったね、そうですね、完食したところでというか、気になるところしかないので、お話伺いましょう、そうしましょう、はい、いや、社長、ごちそうさまでした、ごちそうさまでした、ありがとうございます、ありがとうございます、いかがでした、うん、いや、あれが100円だったら、大満足だと思います、いや、嬉しいです、いや、本当に、うん、嬉しいです、僕もラーメンやってるんで、はい、あ、原価的にはここで抑えて、ここで抑えて、こうやって作ってるんだなって、作り方はなんとなく、はい、あの、想像はつくんで、はい、もちろん原価は100円未満で作れるだろうなっていうのは分かったんですよ、はい、ただ、それ以外にももちろん家賃払ったり、はい、うん、人件費払ったり、うん、その他諸々あるじゃないですか、うん、ってことを考えると、うん、これが完全に ボランティアなのかなっていう気がしたんですけど、これどういう仕組みがあって、これ、まあ、原価としては、はい、だいたい1杯あたり60何円、はい、っていうことでできるんですね、はい、でなんで私ラーメン屋を始めたかっていうのも、はい、僕はもともとねラーメン好きだったしね、はい、それでここ自体がですね、まあ、ソートテラスって言って、八王子の町づくり公社って言ってね、そうな市の事業の、まあ、市が運営している場所なんですよ。でそこの方から何か八王子を盛り上げてくれないかっていうところ で昔から僕は100円ラーメンで、ね、それを作りたいっていうね、こう温めていたものがあってですね、はい、それでここで、展開しようというふうになったんですよ。100円ラーメンっていうのは何かっていうと、もともと八王子、まあ、西八王子ですね、はい、まあ、15、6年前に、まあ、亡くなってしまったと言われてるんだけれども、まあ、僕のイメージだと僕はもう30数年前ですね、はい、あの僕は子供の頃、小学校の頃通っていた、うん、あのもう八王子のソウルフード100円ラーメンってあったんですよ。満腹亭さんっていうのがあったんですよ。で亡くなってしまって、で八王子市民はみんなやっぱり
食べてるんですよ。なるほど。でそれを復活させようっていうところで、それをやることによって、まあ、八王子が盛り上がるんじゃないか、はい、でそういう意味合いとね。私は、まあ、本業がですね、はい、福祉事業主、もう一つあのメダカの、ね、専門家なんです。メダカですか？そうそうそう、全然関係ないんですけど、生き物のメダカの専門家で、日本でね、今改良メダカっていうのが日本中で今流行ってると思うんですけれども、知らないですか？何ですか改良メダカ？いや、要はメダカですよ、はい、いろんな色合いのメダカですね。で昔熱帯魚みたいな、熱帯魚のような色合いのメダカ、日本メダカなんだけど、はい、今から二十数年前はもう観賞魚じゃなかったんですよ。アロワナの餌とかで1匹30円とかね、キロ単位で売ってたりとかいう魚で、あ、まあ、疫魚って言って、例えばその害虫駆除、はい、蚊の幼虫を食べさせるとか、そういうのに働かせてた、そうそう、魚で、それは僕はもう子供の頃から好きな、ね、魚で、それを何でしょう、あの観賞魚としてこれ楽しもうよっていう提案をして、二十数年前に僕はね、メダカの最初の専門書というかね、僕が執筆した人間なんですよ。あ、本を、本の、今7冊書いてて7冊も、それで、まあ、メダカの分野ではトップランカーってことですね。多くの人が知って、多くの人が第一人者というか、そう言っていただいてます。そんな、すみません、有名な方とか。いやいや、そんなもんです、まあ、メダカ、メダカ博士みたいな。で僕はもうメダカを使ってちょっと障害福祉の事業なんだけれども、はい、ちょっと精神障害とかね、あとうつとかそういうので悩んでる若者たちをサポートする事業、はい、まあ、福祉事業。メダカを使って、要は生き物っていうのは、はい、そのアニマルセラピーとか、はい、その癒しみたいな、そうとか、情操教育に利用されていて、はいはいはい、その悩んでる子たちに生き物に触れ合ってもらって、元気にして彼らを社会に出していくっていう事業なんですよ。まあ、これは国の指定事業でね、はい、でそれを主事業としてやっていて、はで、あのその中で、まあ、ここの100円ラーメンっていうのは、はい、全く福祉とは関係ない、はい、まあ、普通のラーメン屋さんとして作りました、はい、それで、はい、僕はまあメダカの専門家なので、はい、基本的にはその水だったらものすごい自信がある、はい、水、うん、いい水を作る。で僕は特許を持ってます。それはバクテリアっていう菌を使って、はい、メダカが過ごしやすい水槽を作る、僕はスペシャリストですね。でその知識を使って、はい、あの水素イオン濃度とかね、pH、はいはい、で人間が美味しいと感じる pH、はい、この位置だっていうのが分かってくるんですね。だいたい5から 5.5 とかあるじゃないですか、はい、じゃあ八王子の水っていうのは pH は7なんですよ、まあ、中性ですよね、はい、中性の味っていうのはちょっと味わいとしてはまろやかな感じで、やっぱ美味しいっていうのはキリッとした感じですよね。だから今まで培ってきた、まあ、そういう知識を使って、まあ、旨味成分であったり、まあ、グルタミン酸とイノシン酸、ね、まあ、グアニル酸っていうのは醤油のね、海藻を作る過程で別のものを使ってるんで、それを入れないと。であとはちょっと琥珀カサ酸みたいなのを足して、でちょっと美味しい僕なりのね、最高の割合の海藻を作るんですよ。でさらにそれをちょっと酸性に強く傾けるんです、 4点いくつとかに。で7と合わせて、なので20ミリの海藻と1杯200ミリのお湯と合わさると、ピタッとその数値に合うようになるんですよ。そこにラーメン麺と、で風味がないので、ね、風味の部分はラードと鶏油の方を少し最後に足して、一応100円としてラーメンとしての形を作り上げると。だから尖った部分は何にもないんだけれども、全ての方が、あ、なんか懐かしいと言ってもらえるようなラーメンを作りたい。だから確かに懐かしかった、ね、懐かしいラーメンって大切ですよね。大切、うん、尖ってる必要ないからね。そう、だけど俺が、あの、ごめん、思ってた作り方よりよっぽど奥が深かったわ。清水さんと話が合いそうな、そのペーハー、その清水さんも大好きだからね、アルカリ性と酸性、弱酸性とか大好き、大好きなんで、あと琥珀酸でちょっと臭みですよね。臭みというか、やっぱりその貝とか貝類とか、うん、そういったものの入れすぎちゃダメなんですよ。そうですよね、ほんとちょっとそれたちか、そうそうそう、その入れ方とかも、あとはその他のグルタミン酸、イノシン酸とかのバランスっていうのも非常に大切なんですよ、はい。開発始めてから、うん、その出来上がるまで期間どれぐらい？そんなかかってない。それはもともと僕水がプロだから、うん、でオープンしてもじゃあどれくらいなんですか？まだ半年ぐらい。あ、すごいな、うん、でも半年間ランニングできるってすごい、ね、もうすでに100、しかも100円じゃないですか。からくりというかね、うん、いう部分で言うと、オープンの時はもうね、何人並んだんだろう、そこからこっち裏まで並ぶぐらい、230人並んだのかな。それで1日550、600杯ぐらい売ったんですよ。600杯、それで、まあ、それ以降はもう1日100杯限定、うん、で土日は100杯100杯、まあ、200杯限定、うん、200杯200杯で、やっぱ毎日のように行列ができるんですよ。僕が考えたのは、多くの人が来る、目に触れるっていうことは、それが価値じゃないですか、うん、人の数ですよね、はい、だからそこに、あの、広告の募集をするんですよ。
なるほど。そうしたら多くの企業さんがそこに出したいですよね。はいはい、確かにそれはそうですね、うん、そこにもいくつか入っててまだ全部入ってないんですけれども、さっき言ったシールはそうですか。そうなんですよ。あれもあの企業さんが月々あの広告費としてお支払いしてくださってるんですよ。なるほど。ここの家賃と人件費ぐらいの部分は、はい、実は広告費で賄えちゃってるじゃん。だから1日100杯1万円とか、あとグッズもちょこっと売ってますので、うん、それ自体がまだ完璧な状況までは来てないけれども、基本的にはそれが全て純利益になっていくっていう事業の形態。要は広告宣伝費で賄ってるってことですね。そうですね、広告宣伝だから、いかにその100杯っていうものを広告収入か。そうです、常にその一杯一杯を研ぎ澄ましたものにしていくか。それで一つ一つそのなんだろう、手を抜いてはいけないよとか、でこの一杯入魂ですよね。もうそれだけを僕は社員に言ってます。だから100円だからといって、うん、絶対にそれはそうですよね、うんうん。これ企業広告とかですよ。あ、いや今伺おうかなと思ったじゃあこれもそのそうです、ね、広告収入入るんですか。うん、っていうかそうですね、そこに広告入っているところの仲間の企業が入ってます。だから僕はテレビに出たりとか、こうやって皆さんと出会ったりするときに、はい、常に僕もこれをかぶってます。読売もですか。読売ジャイアンツは僕が好きなんだけど、あ、もう将来の夢プロ野球選手だから。あ、そうなんですか。はい、将来の夢もう野球大好きなん で巨人大好きなんですよ。満腹亭の話なんだけれども、はい、僕野球少年だったんですよ、はい、で大町っていうところでウルフっていう、ね、野球チームに所属していて、はい、それで満腹亭のオーナーさんはサンタファイターズの監督だったんですよ。なるほど。だから野球の練習が終わった後はもうみんな食べに行くんですよ、100円ラーメン。あ、それはそうですよね。で100円ラーメンに行くとその満腹亭のオーナーと野球談義ができたり、まあ、地域の小学生と、まあ、野球の話ができたり。あ、いい店だな、それ。それで、そこに来るおじさんおばさんたちもいろんな人たちが来てちょっとごますると奢ってくれるんですよ。あー、ラーメン100円。なるほど。その時 のライス150円だったじゃないですか。はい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 、はい、その当時も、うん、ライスが150円でラーメンが100円だったんですよ。で僕らはよくね、なんでライスの方が高いんだって子供の頃話してたんですよ、うん、だからまんま再現したと。だからあの数字を見るだけで八王子の人はうわうわでここまでやってるっていうのに。そうです。で餃子が200円だったんですよ。あ、へえ。安っ。そう、3個5個5個5個です。5個で200円。そうそう、で200円でラーメンが100円で、だけどなぜかチャーハンが400円。なんでだろう。いやもうなんでだろうは前そこのオーナーさんに聞いてた。チャーハン作りたくなかったじゃん、めんどくせえから、うん、オーダーすんなよっていう。で、いやでもね、あのチャーハンとかそれ以上の高いものを食べられてる人も多くいたんですけど、それでなんかそういうねお店だったですね。でそういう文化が八王子にはあって、うん、僕はそれが35年、6年、7年前ですね。でそれが八王子の僕にとっての八王子ラーメンなの。じゃあもしかしたらローランドも食べてるかもしれない。うん、そう分からないですよ。ヒロミさんも食べてるかもしれない、うん、そうですね。あ、ヒロミさん食べてると思うんですよ、間違いなく。だからみんな知ってます、八王子。あ、そうですか、うん、だから味の再現とか当時の再現というふうにおっしゃってくださる方もいるんだけど、でもそこではなくって僕はその当時の雰囲気。なるほど。あの頃の西八のあの100円ラーメンの雰囲気、そこでね、いろいろね、多くのね同い年の子たちに出会ったり、おじさんおばさんとかいろんな別の世代の人たちとの交流があったんですよ、一言で縁。なるほど。だからあの標語のところに100円は100の縁なりと100円なりっていうのを書いて、これを復活させようっていうのが。逆に今度はじゃあ、お話を、はい、ちょっとね、僕でイオングループとの仕事があってですね。そうですか。でたまたまそこの事務所の隣が辻田さんのお店だったんです。会議の前に早く行って、うちの社員と、食べてから行こうよって言って、美味しかった。あ、ありがとう。もう美味しかったなんて僕がね評価するようなあれじゃないけど、とにかくやっぱり、あ、本当に美味しかったですね。あ、ありがとうございます。そう、それで、まあ、聞きたいことっていうのはですね、僕ラーメン屋さんのね、そのすごいラーメン屋さんのね、人たちこう見させていただいてるんですよ、実はね、いろいろね。そうすると結構、はい、感覚値みたいなところで、はい、センスというかでやられてる方が結構多くて、はい、なんでそういうのが生まれてくるのか。いや多分ですね、僕の推測ですよ、95% の方はラーメン屋さんは感覚で作ってるんじゃないかなっていう。そうなんですか。ぐらいだと思います。自分もそうですね、そう思います。 90% ぐらいかなは感覚で作られてる方がほとんどだと思いますよ。うん、で美味しいとされるのはこの味だっていうのは、うん、だいたい数値でも出てくるじゃないですか、うん、でもやっぱり松井さんのラーメンとかね、食べてみるとやっぱそれをね上回る何かをこうやっぱり感じるわけですよ、うん、風味とね、味わいとね。だからそういうのとかをこう食べさせていただいてるとですね、うん、どうやってねこういうのを考えて作ってんのかなと。
何かそういうアイディアが降ってくるんですか。いや、じゃなくてやっぱりですね、うん、食べ歩いてる量じゃないですかね。触れてる数ですか。いろいろ触れて、いろいろ触れていって、うん、でその触れたたんびにいろいろ作ってみてを繰り返して、うん、やっぱこう行くっていうことなのかなと思うんですよね。だから数値化で、こんなこと言ったら失礼かもわからないですけど、うん、数値化でできるラーメンっていうのは無難なラーメンって言ったらおかしいですけど、うん、だと思うんですよ。そう思います。でやっぱりみんなが美味しいって言われてる、うん、例えば塩分濃度であったり、うん、ペーハーであったりとかって全てのもの、うん、上手にバランスを崩しながら、うん、うまいものを作っていけるかっていうところが多分感覚になってっちゃうんだと思うんですよね、だそのためにはやっぱり自分がいろいろ食べてった中でこういうものを作りたいんだっていうことを落としどころを決めてそこにめがけて作っていけるかどうかっていうのをこう反復してやってるかっていうことなのかなとは思いますけどね。でもう一ついいですか。じゃあどうぞどうぞ、はい、じゃあみんなに美味しいラーメンを作ろうっていうふうに思って作ってるのか。あ、作ってないです。どういう自分が美味しい、まあ、まず自分が美味しいは絶対です、10人試食していただいて、昔は7人って言ってましたけど今はまあ5人ぐらいが嫌いって言われるラーメンですかね。嫌いっていう方なんだ。の方がいいかなと思います。ただその代わり3人は熱烈めちゃめちゃ好きだと、で残りの2人はまあ好きぐらい、でも5人は、うん、ちょっとこれは俺には例えばしょっぱいなのか俺には臭いとかいう人がいてくれるラーメンの方がラーメン屋さんって結構こう行列ができて成功していけるのかなっていうイメージあるし、だその癖の好きなのって人それぞれじゃないですか、はいはい、だから自分の好きな癖の味をこう目指して作っていくみたいな感じなのかなと思うんですけどね。今後僕がこういうことをラーメンでね、はい、こんな、はい、例えば地域に何かこうエンターテインメントとしてね、こういうこう楽しい美味しいラーメンを提供したいとかチャリティーをやりたいとかっていう時に、はい、ぜひともね、はい、お力添えいただけませんかとか、それは全然あるんですよ。僕はその収益を上げていくっていうそもそもモデルじゃないじゃないですか、はい、だからいかにそのラーメンって俺ら日本人にとって大切だよねとか、はい、なくなりゆくとか潰れるって寂しいじゃないですか、うん、だから気軽に食べられるラーメンっていうのもやっぱ今後残ってってほしいし、うんうん、それとまたねあの皆様が作られるようなまた違ったね本当のこう世界に打って出るようなラーメンとまた別の部分で、うん、大衆文化としてのラーメンっていうのをやっぱり僕はもっと注目してもらいたくって、はい、でそこにねやっぱりプロの方にね、はい、協力いただきたいっていう。もちろんぜひ我々でお力になれることは教えていただければ。別業種から来た人間がねいきなりねプロの方々にね、はい、なんか俺手伝ってなんていうのはやっぱりおこがましいっていう感じなんですよ。いやそんなの関係ない。逆にラーメン業界って、うん、いろんな業界の方を受け入れてくれる懐の広さあるんですよ、だからこれだけ発展したと思うんですよね、業界が。だから他のちょっと飲食の業界でもいろんな業界あるじゃないですか、はい、その食べ物ごとに、うん、だからどこよりも懐深いと思うんですよ。だからいろんな業種の方入ってきても全然みんなで頑張ろうよみたいな感じなんで、全然おっしゃってください。あ、いや、はい、お願いします。はい、ぜひぜひぜひ、はい、うん、はい。いかがでした。今日の感想ですか。お二方ともね面白い方々、そのラーメン屋のね概念というかね頑固親父とかねちょっと厳しいこと言われるかなと思ったんだけれども全然そんなことなくて気さくでねそれでいて楽しい時間を過ごさせていただきました。お話聞く限り、はい、八王子を昔から愛していて、そうですね、加減ラーメン復活というか形を残したいということでやったと、はい、ですか。お二方のお話聞いてなおさらやり気が出たというか。そうですね、やっぱり僕もねこれからねより盛り上げていく100円ラーメンを盛り上げていく中でお二方がねぜひともねと協力するよって言ってくださったこと本当に懐が深いなっていうこととですね、まあねますますね今後の活動100円ラーメンがより楽しくてね美味しくていいものになっていくんじゃないかなと、ね、そういう気持ちにさせていただきました。今日はありがとうございました。本当にどうもありがとうございました。ちなみに、はい、八王子とメダカだったらどっちが好きですか。ギリでメダカ。